仮の末裔でありながらラングリッサーを守る使命を放棄するというのですか？俺はそんな使命を受けた覚えはない。だがラングリッサーがあればこの大陸中に起こっている戦火を消し去ることができる。剣は取らせん。それ以上前に進むなら死を覚悟することだな。我が敵を撃て。我が魔力甘く見るでないぞ。我が敵を撃て。我が敵を撃て。
俺は強くならなきゃいけねえんだ。兵器を集え。お前たちにラングリッサーは敵にしたのが運の尽きやるな。我が敵を撃て。
敵を撃て。もはやこれまで。